สบายดีラオスのてっちゃんです。วัสนาです。てっちゃんのラオス語とんでも8分の時間ですよ。ラオス語を習いたい人のためのとんでもないラオス語講座です。http:// てっちゃん .net ラオスラ毎回このウェブサイトに入って勉強してください。ファイルなどが最新のものに更新されています。松子音の演習には、すでに学習した松子音付き母音の綴りを思い出してください。ラオス語の文字を見て理解しながら発音してください。赤の×印の文字はラオス語にはありません。読んでみましょう。い、い、え、え、えん、えん、えん、えう。き、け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 ん、けん、けん、きゅう。緑枠の文字は綴りが特殊です。け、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 けん、けん、けん、けう。こ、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 こん、こい、こん、こん、こう。ラオス文字を見て発音できるようになるまで次に進んではいけません。それでは出てくる文字を声を出して読んでください。
それではまたお会いしましょう。พบกันไหม